皆さんこんばんは。こんばんは。12月16日水曜日、日本文化チャンネルさくら沖縄の声のお時間です。当番組は2000人会、友の会、共産広告、広告主、総 TV をご覧いただいている皆様のご支援でお送りしております。改めましてこんばんは、キャスターの矢豊です。ゲストコメンテーターの坂本です。はい、真のゲスト、チェモゲナの浅田です。よろしくお願いします。また出てきた、まあ、キャスターで出てると思いますけど、ゲストコメンテーターです。ゲストコメンテーターです、はい、兼キャスターのややこしいです、ね、キャスターの方が兼任なんですか、どっちやねんっていう話。なんかありもどきゾウムシみたいな、なんかありもどきゾウムシ騙しとかいそうじゃないですか。ここでそんな話ごまかそうとしてるみたいな。いや、あの虫の名前とかで言えるんですよ。何々なんとかもどき騙しだったかな。ああ、いるんですよ。何々もどきもいますし、もどきは、うんうん、あんな感じですよね。まあ、もどきで思い出したんですけども、あの道路沿いにあるヤシの木みたいなのあるじゃないですか。とっくりやしぼどきって書いてあった覚えがあるんですよ、名前。ああ、だからそんなんですよ。そんなもんですよ、はい、生き物の名前の付け方ってこんな感じで、ヤシではないよってこと。とっくりやしではないっていう、ヤシではないではないんですよ、うん、とっくりやしではないっていう、うん、あの意味だったりとか、うん、そういうのがあったりとかするので、あの名前で結構調べてみると面白いですよ、うん、あの生き物の名前とか変な生き物の名前とか、あの検索すると面白いと思いますので、あの今チャンネル変えてからちょっと検索してみてください。そうです、ちょっと見てみる。あのタブを増やしてです、タブを増やしてそこでねということで、はい、ナショナルジオグラフィックみたいな番組が始まるのかと思います。そうそうそう、このチャンネルでもうなんか一応なんかナショジオみたいなのをなんかどうにか作りましょうよ。あ、面白そうですけどね。時間かかるでしょうけど、ね、なかなか大変でしょうけどね、うん、どうですか、キャスターさん、スタッフさん、キャスターさん、スタッフさん、なんかあの予算があったら作ります。あ、予算があったら作るそうなんで、こっちのここにあの募金待ってるぜみたいな。勝手にクラウドファンディング。勝手にクラウドファンディング。沖縄の自然をやりすぎです。自然をあの紹介する番組作りたいんで、あのよろしくお願いします。こちらにって。そろそろ怒られそうだね。怒られそう。好き勝手やるなっていう。ちょっと本題入りましょうか。茶番が長いわ。茶番が長かったですね。茶番長いわって言われる。じゃあ本題としまして、こちらのニュースをまず先に紹介したいと思います。画面切り替えてもらってよろしいでしょうか。偽メール、沖縄銀行にも50件以上相談、詐欺の恐れ、アクセスしないで。琉球新報さんの12月15日版。なります、はい、これあれですよね、最初はあっちにも来てたんですけど、そうです、今で出てるか、はい、記事に書いてあるんですけども、はい、こちら下側の方を見ていただくと、もともとは琉球銀行を語る偽メールが大量に送信されておりっていうことで、で、うん、少なくとも2302万円の被害が出ていると。被害出るんですね、うんうん、はあ、まあ、今のところ不正送金などの被害は確認されていないってことですので、まあ、踏みとどまっているというか、なんというか。そうですね。で、このニュースを見て思ったのは、昨年もなんか昨年の場合はこの何でしたっけ、配送業者のメーカーさんのっていうのでやってたじゃないですか。宅配に伺いましたが、うん、みたいなやつありましたね。確か去年はメルカリとかでしたっけ、そういったものがギュンと出始めてきた頃だったっていうのもあったのかなっていう。うんうん、で多分今回は、うん、給付金詐欺とか、はい、また年末だから還付金とかその辺の流れも組んでるのかなみたいな、まあ、時期もんちゃ時期もんな感じはありますけどね、うんうん、宅配のやつは確か僕も届いてましたけど、銀行のは今回は届いてないですね。僕なんかうちの姉のところにはなんか流銀のが来たっていう話は聞きましたけど、でもこれ沖縄の人狙ってやってるわけですよね。沖銀と流銀、銀とか流銀、その地域ごとに送ってんじゃないですか、うん、そこと。すると携帯電話のショートメールじゃないですか、はい、ってことはあの住所とかあれ、電話番号と居住地っていうのバレてるってことなんですよ、確かね、うん、今はもうどうか分かりませんけど、昔はこの電話番号が地域によってこの割り振りが、うん、メーカーとかにも割り振りされてるので、多分それで
分かってる人がいたんじゃないかなと。この番号の帯域はここみたいな、なんか聞いた覚えがあって、なるほど、それは知らんかったです。でも聞いた覚えがあるだけなので正確ではないと思う。またこの番号が枯渇してるからってことで、契約解除したら 1,2 年経ってからしか使わなかったものもすぐ使えるようになったりもしてるので、ちょっとルールが変わってると思うんですけど、なるほど、まあ、そうしたら、まあ、来るのは分かるなって感じですけどね。でもこれ引っかかる人ってやっぱりいるんですね。あ、まあまあいるでしょう、何か思い当たる何かがある人なんでしょうね、うん、迷惑メールとかもまあ未だになくならないのはやっぱり引っかかってお金払っちゃう人とかアクセスしちゃう人がやっぱりいるからでしょうね。なるほど、うん、これはこれ気をつけてください。あの身に覚えがないものは開かないっていうのが一番いいんですよ、うん、そうですね、うん、なんかそうそう触らないって、あれですよね。でも今、うん、その例えばあのネットで買い物したりとか、うん、その通販とかやるじゃないですか、はい、あんなのっていうのがいっぱいあるから なんていうかな、これの影響っていうのはありそうな感じですよね、うん、あの例えば、スマホ使ってネットバンキングとかもやるじゃないですか、はい、もう自分やっと最近そういうのもやり始めたんだけど、で今度は電子マネーとかも出てきてるからもっとややこしいわけです、うんうん、まあスマホでいろんなことができるようになっているから、うんうん、郵便からこういうメッセージが届くかもしれないって思っちゃうかもしれないですね、うん、なんか複雑化して便利になったみたいだけど、はい、意外とそういう盲点つかれるから、あの本当になんか自分のお金っていうかあれを把握しとくっていうのはきちんとやらないといけないと思うんですよね、まあ、そもそも銀行がそういうショートメッセージで何か送ってくるってことはほぼほぼないはずなんで、っていうかないでしょ、ないって多分ホームページでも書いてますし、普通に考えて携帯番号をその銀行に教えてるかどうか、まず教えてないのにあったらおかしいと思わないといけないし、でおまけに教えてるとしたら銀行の場合大体直接電話が来ると思うんですよ。まあそうでしょう、ね、うん、多分着信が普通に入ってると、うん、あ、これなんか騙される人ってなんか分かってきた気がする。あの自営業の人はあんまり騙されないですよ。うん、あ、うん、あそうかもしれない、やり取りを密にしてるから、うん、だからあの例えばなんですけど、ちょっと話めっちゃ変わるんですけど、最近沖縄で給付金詐欺っていうのがあって、はい、まあ、某新聞社の人、元社員とかが あ, のあれ知ってたじゃないですか。ありましたね、うん、であれめっちゃ話変わるこの話の予定じゃなかったんですけど、あのなんていうか、あの給付金って、給付金、100万円でしたっけ、うん、事業系の給付金って、うん、売り上げが 50% 以上下がってたら、前年よりも下がってたら、100万円出しますよっていうやつだったんだけど、うん、あのそのなんていうかな、普通に自営業やってたら確定申告毎年やってるから毎年売り上げいくらって分かってるんですよ、うん、で前の確定申告書っていうのを出してるから分かってるじゃないですか、嘘つけないんですよね、うんうん、だけど会社員とかだと確定申告自分でやらないじゃないですか、はいはい、だから分からないんですよ確定申告っていうシステムそのものは、うん、そうすると前のやつちょろもかしても大丈夫って思って出してしまうっていうのが、うん、これ自営業だったら絶対ありえない話なわけですよ。でこれで言ったら、例えば今のやつも携帯電話を銀行に教えたかって言ったら、あの税金はあの自営業だったら税金自分で払いに行くじゃないですか、銀行とかコンビニとかで、うん、銀行で払う時になったらあの、まあ、引き落とししとけばいいんですけど、窓口で払う時って必ず番号を書くんですよ、うん、はい、うん、携帯番号とか、うん、だからあんなので把握されてるってやるから、そうすると来るなっていう気はなっちゃうけど、でもそもそもそういうのって覚えないよねって、自分で管理してるから分かるじゃないですか。だからなんか例えば家計簿つけるとか、俺は絶対このなんていうか家計簿つけるのも苦手すぎるんですけど、そういうなんか自分でお金の管理っていうのを把握しとくっていうのは、うん、一つの防御手段になる気がしますよね。だから何買ったから何日に物が届くよとか、うんうん、そういうのっていうのは把握しとく必要があるのかなっていうのはふと思いましたね、はい。でちなみに銀行のもので送金とかするためにこのパスワードっていうのあるじゃないですか、うん、はいはいはい、やはりこの、まあ、知ってる方もいるかな、トークンって言われてて、うん、自動でパスワードが毎時で変わるっていうシステムのがあるんですよ、うん、はいはい、それを本人も見ないと開けないっていうぐらいのもあるので、うんうん、それを使ってる銀行さんもあると自分は聞いてるので、はい、なので他のところもみんなこれにしていくと、うん、本人も分からないからなんでお前が知ってんねんっていうツッコミの領域を作れば、はい、うん、いいんじゃないかなっていう。そうですね、まあ、システムがどんどん強化されていったり、それにまた追いつけ追い越せで、うん、こういう悪いやつらは出てくるので、うん、まあ、今のところ自衛するしかないかなと思うので、まあ、そうです、まあ、その重要なあの通知なりなんなりっていうのがショートメッセージで来るわけがねえだろうっていう、うん、
まあ、そこのところをもうちょっとみんな思っとけば騙されるかなと。びっくりしたのがうちの嫁さんショートメールの存在を投資化してなかった。今日気づいたって言ってました。まさに今日気づいた、ね、まさに今日気づいたって言って遅っ。こんなの使えるの便利やんみたいな。そんなレベルですよ。すごいですね。うん、まあショートメッセージ自体そんなに使うこともないですけど、だからみんな今 LINE じゃないですか。うん、あ、そうですね。うん、まあ LINE なり何なり、うん、E メールすらそんなに今使わないですか。そうそう、使わないですよね。そう、うん、もうだからあれですよね。なんか LINE はもう LINE こう自分無理っすね。もう中なんかなんかどうでもいいこと来るじゃないですか。はい、まあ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 。で。もううるさいから見ないんですよ。まあまあ、そしたら見たかって電話が来るんですよ。見てねえよってか、もううるせえよ。もうストレス溜まるから自分は一番 LINE が苦手なんですよ。で LINE スタンプ作って売ったらみたいなことを言われるんだけど、うん、LINE 使ってないからなんて、 LINE 使ってないって言われた、うん、いや不便じゃないってから、逆に便利になりすぎて不便なんだよっていう、うん、自分のペースで物事がいかなくなるから、これ自分のペース崩されるのがものすごい嫌だから、うん、俺は入れてないんですよ。まあまあそこが気になる人は無理に入れないでいいと思いますよ。もうダメですね。うん、だから こんな話したけど、ちょっと今またもう一つ気をつけないといけないなと思ったのは、あれなんですよ。この宅配業者を装ってっていうのがあるじゃないですか。はい、あれってお金を抜き取られるだけじゃなくて、怖いのってあれもあるんですよ。なんていうか強盗とかにも、うん、そうですね、住所が分かるっていうことで、うんうん、そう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 、で調べられてたら、住所とかバレてたら強盗に使われるっていうのもあるから、うん、あんなのも気をつけないといけないよね。身に覚えがないものとか、あんまりにも通販使いすぎるとどれだっけってなって、はいはいって出てしまうのは危ないから、はいはい、もう必ずあれで確認して、ちょっと開けて物が なんかチェーンか何かつけて開けて、何でしたっけっていう確認してから取るっていう風にしないと、もう危ない時代に来てるんじゃないかなと思います。まあ、宅配でも例えば頼んだ覚えなくても、まあ、家族の誰かかもしれないって、うん、まあ、出る人の方が多いんじゃないですか、ね、はいはい、どっちかというと。そうそう、だこんなのも、うん、やっとしたら押し込み強盗とかね、うん、時代的に気をつけないといけない時に来てて、うん、なんか例えばネットでポチったものとかって、結構その時にきちんと来ないの最近多いじゃないですか。うん、なんかどっかの密林とかは割と何日で来るよとか言ってたのに意外と来ないとか、その発送してる業者が別でとかっていうのが結構代行でやっててっていうのがあったりするから、そういうのってもう何注文したかなって、何日ぐらい届くかなっていうのも把握しとくとかっていうのは割と大事だと思いますよ。はい、この流れで次の話題に続いてはいかがですか。この詐欺にかかった人が知り合いにいるんですよ。その人の被害状況というかやり方を聞いたら、はい、こういうふうに使われるんだっていうのが分かると思うので、ちょっと紹介しとこうかな。じゃあ先に、このメールが来て、たまたまメール借りから何かこの通販のものを寄っかってて、それで、ね、うん、業者から連絡が来たと思ってやったら、そしたらこの使った端末の番号でまた連絡をされたらしくて、どうなってますかって連絡がいっぱいかかってきたって言って、まず電話も連絡も何もできなくなったって言って、でおまけに簡単決済みたいなのがあるじゃないですか、携帯会社の。それも使われて限度額も使われたっていう人がいたんですよ。まあその方ちょうど子供生まれたばっかだったっていう最悪なタイミングで行って、奥さんに怒られなかったって聞いたら、いやもう呆れてたって言ってました。そのぐらいな状況にもなる人もいるので、ちょっとかわいそうですね、確かに。うん、本当にその番号を使われるってこともあるので、便利になったけど、なんか仕組みはちゃんと理解しておかないといけないし、うん、自分が何使ってるかっていうのはちゃんと把握した方がいいですね。言った方がもう自衛策になると思うので、はい、でも開く前に一回んって考えて確認した方が、うん、まあまあいいですね。まあ開いてしまってなんかくっついてくるみたいなのもありなくはないから、うん、もうそうですね。あとアドレス確認するとかですね。そうですね。もう偽物の、まあ、触らんのが一番ですけど。そうそうそう、もう開くなって、うん、メールとかだったらウイルス対策ソフトが結構仕事してくれるから、ね、ウイルス対策とソフトってちょっと高いんですけど、やっぱり入れてた方がいいですよ。うん、ちゃんとそれを防御しないといけない、そういう時代なのです。はい、分かりました。ありがとうございます。意外と啓発のいいコーナーにやってる。予選よりだいぶ長くて喋りました。めっちゃ長いです。
の、 あの話にさせていただいて、これ意外とみんなおっと思うかもしれないニュースなんですけど、画面切り替えてもらってよろしいですか。鬼滅の刃最終巻沖縄での発売はまだ遅い、理由はウェブ限定ということで、琉球新報さんの12月4日版ではあったんですけども、でこれを見ていくと、あの遅いですよということで、まあ純駆動の方にちょっとインタビューしてますっていうのであって、うん、で理由が船で届くからっていうことで書いていて、でまたなぜかっていうと、販売雑誌とか漫画本には販売協定がありってことで、地域の書店間で販売日を揃えないといけないというのがあって、うん、沖縄県であれば沖縄県内で揃えるとかしないといけないですよ、だから抜け駆けできないですよっていうことで、うん、遅れてる側に合わせてるんでしょうね、はいはいはい、沖縄県内の、うん、まあ、離島とかもっと遅いでしょうからね、うん、はい、で鬼滅の刃はたまたま通常の単行本より早かったんですよとこと書いてあるんですよ、うん、通常は 4,5 日遅れるが、で地域差を減らすために出荷を少し早めるなどの強制をしたこともあり、2日ほど早められてたというのことって書いてあるんですけども、うん、これから見えることは、前あの佐久間さんが話してくれたように、物流で、うん、でいうと船で来ますよ、うん、まあ、まさに船で来ますって書いてあったように、うん、貨物っていうか量が限られてるじゃないですか、うんうん、だから鬼滅の刃とかワンピースとかよく売れるものはそれだけで運ばれてくるみたいなところもあって、同じ会社の同じ発売なのにコミックの発売日を微妙に県内違うっていうのがあったりするの、うん、まあ、売上が見込めるものについては、まあ、大量に先に来てっていう、まあ、調整2日、まあ、それでも3日遅れるっていう、うん、ところはありますけど、内地はジャンプいつでしたっけ、うん、今分かんないです、ね、月曜日、月曜日ですか、うん、だから沖縄はなんか発売日が違うから、あの沖縄移住した人がびっくりするらしいです、うんうん、曜日が違うんですよね、だって、うん、今火曜日ですか、早まって、うんうん、努力はしてくれてるんですか、ね、めっちゃまた話がずれていくんですけど、あの漫画の雑誌があるじゃないですか、はい、あれ買います、単行本は買う時あるけど、うん、漫画の雑誌ってあれ縄跳びみたいで、どこから入っていくかが分からんから、ジャンプ買い切れないんですよ、マガジンなり、うん、分かりますね、うん、だからこの続き早く読みたいよって言って単行本買って読んだら、それでじゃあこの早く読みたいからって雑誌の方買うじゃないですか、はい、そしたら間抜けてるじゃないですか、ありますね、うん、そしたら入りきれないじゃないですかいつ入ればいいみたいな、入りたいけどいつ入ればいいみたいな、だから買い切れないんですよ、もう、あのなんていうか食堂とかに置いてても手つけきれないんですよ、どこから読んでるんだっていうこの分からなくてから、うん、まあまあ満喫とか、まあ、それこそ食堂とかでこうずらーっと並んでたら、うん、こう取ってどこまで読んだかなってやりますけどあんなしかできないですよね、うん、コミックによっては何号から何号までの掲載ですとか書いてあったりするじゃないですか、はいはいはい、それ見てからあ何号までだなって確認して僕も、あ、もうそこまでしないといけないですよねだから俺漫画書くのに漫画あんまり読まないっていうこの悪循環に陥ってて最近そこのインプットがちょっとできてないですか、全然だから本当にどうしていいかがわからない時と、あとあれですか、あの皆さん鬼滅見ました？僕は見てないです、僕はアニメ映画は見てないですけど、うん、俺アニメ版のなんかこう短くしたやつ2日連続でやったやつを見てから、うん、あ最初面白いなって見てて、あの自分はあの釣り行くから早く起きるんですよ、はい、4時とか5時に起きてから釣りに行くから、そしたらその生活になってもジジイみたいな生活になってからもう9時ぐらいになったら眠いんですよ酒飲んで眠いんですよめっちゃいい子じゃないですか、うん、だから良い子の時間帯で録画しとこうって録画するじゃないですか、はい、そしたら録画はしてあるけど、そしたら他のアニメも溜まってったりとかするんですよ、取り溜めしててこれ見たいからって言うけど結局見てないからやついっぱいあって その流れになって、だから途中までしか見てないっていう状態で、でなんかこのウェーブに乗るべきか乗らないべきかっていうのでちょっと葛藤があるんですよ、話がついていけないために見るっていうのが嫌いなんですよ、うん、LINE と一緒で人に合わせるっていうのが嫌だから見切れなくて、
でどうしようかな。だけど途中まで見た感じで面白いから見たいよなみたいな。いやまあまあ鬼滅面白いですよ、うん、僕は好きですけどね。時間をどっかで作らないといけないですよね、うん、これさくらの収録なんかにこう来てる場合じゃないですよ。早くアニメ消化した方がいいかもしれない、はあ、じゃあ話がめっちゃ、まあ、単に漫画好き漫画の話になっちゃったんですけど、まあ、これがちょっと考えることがいくつかあって、はい、一つは物流の話だねっていう、そうそうそう、さっきおっしゃってたように要は船で来るよっていう、このなんていうかな、まあ、チャンネル桜でずっと私が取り上げてるのが埋め立てっていうのが、うん、話がずっとやってるじゃないですか。で沖縄の海埋め立てるのダメだよっていうけど、その船を通すために航路を掘る、でその土砂がこう、うん、埋め立て地に変わる、でその航路を通ってきた鬼滅の、まあ、刃なわけです。だからその沖縄のこの物流経済っていうのにものすごく貢献してるというか関係をしてるから、うんうん、我々は埋め立てとは関係ないよっていう、埋め立て地に認めてるわけじゃない住んでるわけじゃないしっていう人たちいっぱいいると思うけど、こう鬼滅の刃が来たのも船だよって埋め立ての副産物みたいなところはあるよね。何らかの形でその恩恵というか関わってる部分があるから、それでちゃんと目を向けないといけないんじゃないかなっていうのが一つ思うことですね、うんうん、でそれで、まあ、あとはそのなんていうかな、入荷日が遅いからだから沖縄に合わせろってなるのかっていう、あさっきあったじゃないですか、協定があるって言って地域で協定じゃなくて全国で協定作れやみたいな、うんうん、なってくんの全国で、まあ行き渡ったら用意どんで売るみたいな、うん、まあ、本当はそうしてくれると不公平感はなくなるかなと思いますけど、うん、ただもうこれでなんかその不公平って言ってなんか差別的なとか差別だみたいな、沖縄の差別されてるみたいなって、そういう場所に住んでるのじゃないでもまあでも不満というかね、子供の時に それこそジャンプの発売日遅いのを知った時とか、あの通販で沖縄だけなんか送料かかりますみたいなやつが、そうそうそう、沖縄北海道の特ってそうそうそう何望むのかなよ、あれがなんか沖縄ある悲しみを感じる時ですよね、うん、まあ、そこに対しての不平不満は確かにありましたけど、でも差別とまでは思ったことないですけど、でもなんかこの中で言うと今このなんていうかな、送料別とか、うん、ああいうのがあるじゃないですか。でこのなんていうか鬼滅とかだったら単価一緒じゃないですか、全部。そうですね、だ送料が込みで単価一緒って言ったらなかなかすごいことですよね、うん、そうそうそう、うん、まあそういう意味で言うと逆に優遇されてるのかって、優遇されてるのかもしれないっていう、そういえばそうです、送料乗るはずのところが乗ってないっていうことで言うと優遇されてるとも捉えられますね。まあどこをどう見るかですけど、これがあとはテクノロジーでどんどん変わっていってて、うん、その物流から通信で買えればいいじゃないっていう考え方もあって、電子版っていうのもあるから電子書籍で買えば多分見たい人は入荷してくるよりも先にもう電子書籍で読んでるんですよとは思いますけど、うんうん、で電子書籍で読んでさらに、紙好きな人は紙も買ってなんか作者を応援するとか作品を応援するってやればいいだって、うん、だからそれが遅いからって言って不満だっていうのは、まあ、やっぱりその代わりいいリゾート地に住んでるじゃないですか、うん、そうですね、だからそれはもうある程度仕方ないんちゃうっていう、まあまあ地域の特性というか、うん、まあいいことも悪いことも含めてのところはやっぱりありますからね。じゃあ印刷を例えば沖縄でこう印刷かけて配本するとかだったら早くねとかでやるけど、多分量が少なくなるとまた単価が上がって、うん、コスト的に割に合うのかっていう、ね、うん、運んだ方が早い安いとかっていうのもあるかもしれないですよね、うん、そういうのももしかしたら関係してて、やっぱり結局鬼滅の物流みたいな話になっていくっていう感じなんですけど、うん、はい、でちなみに船で来るので、はい、何年か前船が事故を起こして、あ、そうですね、沖縄にジャンプが届かないってみんな不正に落ちていた時ありました。和歌山かどっかの沖でこの貨物船が座礁したっていう事故があって、うんうん、でそれでもう届かないよってなって、うん、まあ、あの時に他の荷物はじゃあどうなんだってジャンプだけ運んでるわけじゃないんだからってなるんだけど、うん、まあまあもちろんそれで困った人はいるはずですね意外と
ね、これが使われていることをね、見えてるところあったのに気がついてなかったとかいうのもあるねっていう感じですね。うんうん、まあ、そんな物流の話は何にでも関わってきますね。関わってきますね。関わってくるんですよ。はい。だからもうそう、この鬼滅の話はこのぐらいの感じで。そうですね。はい。分かりました。じゃあ次の記事に行きたいと思います。画面切り替えてもらってよろしいでしょうか。沖縄タイムスさんのネット版のプラスですね、12月16日記事になっております。さほど前、米兵事件年100件超え、県警視恨み晴らすよっていう記事がありまして、まあ関連記事がいろいろあるので、うん、まあこのネット版よりもこの新聞自体でちょっとどんなことやってたかっていうのを爪に載ってる方ですね。13日の日曜日版の琉球新報さんの、13日の日曜日、ここですね。ジェイソン、ジェイソンも関係ないですか。金曜日じゃないんで普通の日やんっていう。ああ、ジェイソンだ、違うか。ここにあるように小座騒動再現ということで、はいはい、学生ら50年前を追体験ということで車をひっくり返してるんですよ、うん、だからこの図を見たら何か思い出すことってないですか、うん、ジェイソン、いえ、ここなんか13日に引っ張られすぎあのハロウィンでひっくり返して問題になった人っているじゃないですか、うん、これ一応ニュースっていうか見た時に、結構なんか自分の、うん、周りのフェイスブックあの人たちで何これみたいな人が多くて、あのだからこれでなんかシンパシー考えてる感じる人も当然ながらいると思うんですけど、うん、渋谷やんみたいな数年前の渋谷 あの10月末 あのイベントやんみたいな、渋谷の迷惑パリピみたいな、うん、あれは問題視されておいて、これは取り上げるって気がくね、うん、っていう、まずなんだろう、もてはやしてるような感が、うんうん、ちょっと違和感感じたなっていうのがまずありますし、また僕これ記事を見ると小座騒動って書いてあるんですよ、うん、小座暴動じゃなかったの、まあ、前は小座暴動って聞いた覚えがある。昔はね、多分これ小座暴動、小座暴動って小座暴動ってもともとは言われてたはずなんですけど、うん、なんか表現の仕方がちょっと変わってるんですよね、暴動じゃなくて騒動って、まあ、何かっつったら当時の米軍の統治下にあって、うん、まあアメリカ軍が犯罪を犯してももう結局なんか逮捕されなかったりとか不起訴になったりとかって、うん、あの裁判やっても結局無罪になってたりとかするから、それはダメだろうってだんだん怒りが溜まってって切れたっていう、切れたっていうのは、うん、あの言われてることなんですよね。で、うん、なんか自分の中学の時の先生もなんか参加した人がいたんじゃないかなと思うんですけど、うん、その当時、うんうん、なんかそんな思い出話をしてたりとかした人がいてたんで、うん、だからやっぱりなんかそういうのがあったよっていうのは分かるんですよ、うん、でその当時、まあ、不平等だよねっていう、うん、不公平だよねっていうのはものすごい気持ちとして分かるんですよ、まあ、暴れたっていうのは気持ちも分かるんだけど、まあ、当時の怒りがこう爆発したっていうのは分からんくはないですよね、うん、そうそうそう、で、うん、この新聞いろんなところに載ってるのもそういう、まあ、あの感じの記事がその出てたりとかするし、あの県知事がこういうなんかコメントを出してたりとかもするっていうのがあるので、うん、あの自分はそれが全部が全部あの否定的には見てないんですけど、うん、ただ今のやつのこの、うん、この学生がこうやったっていうのをやってるのは、うん、いやいや渋谷やろっていうそう考えてた時にですよ、うん、渋谷のやつって悪ノリだったわけじゃないですか、はい、あの通りがかった軽トラで通りがかった人の車を悪乗りでひっくり返して逮捕されてごめんなさいっていう話だったじゃないですか、うん、でもしかしたら同じ乗りだったのかな、ちょっとワイワイって喧嘩してたのが、うん、だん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 もうもっとやってやれっていう悪乗りが、うん、だったっていう可能性はないのかっていう、でそれはなんかいい証言だけ集めてくるからあの当時はねって思うもくしく言うけど、実はその人たちも、うん、なんか証言してる人たちも若くて、うん、あの実はノリでしたっては言えない、言い分に言えないとかですよ、うん、集団心理って絶対働くじゃないですか。そうですね、まあまあ、当時のそれも、まあ、多分そういうことなんじゃないですかね、うん、とは思いますけども、このじゃあこういう暴動が起きた時に人って多分2パターンいると思うんですよ、うんうん、あの名ないないって言ってか沖縄で名ないないっていうのは前になりなりっていうんですけど、うん、して行く人と、うん、いやいや怖いから近寄らない、どうこうって人と、
うん、両極端だと思うんですけど、そのなんかみんながそれに行ったみたいな印象ってなんか持ってたんだけど、うん、いやいやいや怪我したら困るし死んだら困るから行かねえよっていう人たちの方がなんか賢明っていうか、うん、まあ、うん、だから聞いた話ではこの小座暴動の時、まあ確かに現場はいろいろなことがあったり、まあ、騒然としたりはするでしょうけど、その一歩引いてなんか笑って見てた人もいたりとか、うん、結構いろんな人がいたのは確かだと思うんですよね、うん、だからなんか笑って見てる人って結局やれやれって言ってもう、うん、まあ、野次馬もいるだろうし、煽ってるっていうかそういうのもあったと思うんですよ。意外と言われてるほどそんなにこう大変なこう暴動騒ぎだったわけでもなくて、割としょぼかったっていう話も聞いたことあるんですよ、うん、まあ、それを外側から見てた人のっていう、はい、まあ、どこまで本当かも当時を知らないので聞いた話でしかないですけど、うん、これがなんかずっと持ち上げられてるっていうのがなんかこういう形で、だからなんかそのなんか差別に対するその民衆の抵抗みたいな、こう一種持ち上げたような使い方っていうのはどうかなと僕は思うんですけどね、うんうんうん、なんか その辺がなんか違和感がありますよね、うん、そう、うん、だって今これやれっつってんのみたいな話になっちゃうんででさっきのはひっくり返するのだったんですけども、うん、これ16日の沖縄タイムズさんの記事を見るとここの写真見たら分かるのところなんですけども、写真展がやられてるらしいんですよ、うん、まあ、事実を知るって意味合いでは、うん、いいと思う、いいとは思うんですけども、持ち上げることもでもないかなと思うので、まあどんな状況だったかっていう写真を知りたい方は直接行って見れる方は見たら、うん、この下に書いてるのちょっと気になりますね。さっきだってはいたが、さっきだってはいたが、もうちょい上に上げてもらって、あの高揚感があったって、高揚感があったなんか怖くねって、あなるほどね、なんかこの証言からするとどっちかというと高揚感の方にウェイトがありそうですね、うん、いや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 、あのこれあのうちの近所だったら逃げるわって、あの家から出ないわっていう、うん、でまず家を守れっていう高揚感っていうところにちょっと悪乗り感を僕は感じましたけどね。そうそうそう、パリピですよ、パリピで50年前って普通に考えて携帯電話ないじゃないですか、うん、いやみんながすぐ集まってくるかって言ったら、まあ騒ぎとか聞いてっていうので、うん、車もそんな普及してないんですから、うん、そんな、まあ、本当に大人数来たのかっていう疑問というのがありますよね。まあ、今いろいろ問題になってるみたいに、うん、でもまあ歴史っていうのは結局あれなんですよ、ほじくり返しても我々見てないから何とも言えないところがあって、こんなだったんじゃないかなってしか言えないけど、まあ最近 そのメディアで伝わってきた実際に起きたニュースで言ったら渋谷ですよね、うん、まあ近いの、うん、近いものを感じるっていう、だからこれがなんか、うん、表立ってなんかこんなのやったよっていうのは、うん、その広まっていくっていうのは沖縄県民ってなあっちの集まったなんかの渋谷に集まったその悪ノリのパリピなのみたいなって思われたくはないな、そう、まあ、全員がそうだと思われたくはないですけど、だからハロウィン行ってる人たちとかって結局あのハロウィンって1年で1回あの、うん、恥ずかしくげもなくコスプレができる日なんですよ、うんうん、でコスプレイヤーって結構あれなんですよね、変な趣味って見られてるところがあるから、うん、あのまあね、結構そういうイベントって中でやるんですよ、うんうん、あんまり人に目立たないところでやるんですよ、だけど沖縄とかだと今あの北谷町とかがコスプレを、あれにしようって、はい、コンテストをやってますね、うん、コンテストやったりとかあの、うん、ハロウィンもやってるからちょっと盛り上げていこうじゃないのってやってたりとか、うん、あと那覇の復讐園とかでもそういうイベントやってたりとかするんですよね。そういうのを、どんどんなんかオープンにしていこうっていう中で、でコスプレイヤーの人って例えば露出が多いとか、うん、剣を振り回したりとかしたらいけないとかってものすごいマナーとかって気使う人が多くて、だから渋谷ってそれが、うん、あのまあ、どこ の, あのハロウィンイベントでもなんですけど、うん、相当気を使う時なのに一部のパリピが入ってきたせいでもう、まあ、あっちに来た仮装してるやつら頭悪いぞってなるのは本当に心外だはずなんですよ、うん、多分普段そのコスプレの世界にいたりとか、うん、そういうのが趣味でやってる人というよりは一般の本当にパリピの立ちの悪いのが、うん、入ってきて便乗して入ってきてるんですよね、うん、だから多分そっちだと思うんですけど、うん、だからこれもあの、うん、なんていうかな、別に暴動があったっていうのは分かるし、その当時はこういう時代だったから、うん、怒ってたのは分かるよってやってる人のところになんか入り込んできて、うん、なんかよく分からん人が
こう入り込んできて再現しましょうって言って、うん、うちらもそれと一緒って見られるのみたいなのっていうのはなんか侵害じゃないかなっていうのがもうちょっとモヤモヤっとしたところですよ、まあまあ、だから当時、まあ、逮捕されたり、まあ、捕まって起訴されたりみたいな人も多分過激派みたいな、うん、結構な人の方が多そうですけどね。ちなみになんでこれ小座騒動になってるんですかね米騒動みたいですよ、うん、米騒動なんか言葉がね、うん、多分なんか柔らかくなってるじゃないですか。柔らかくしようと思って言葉が変わってるんだと思うんですけど、うん、で今ちょっと調べてみたら、うん、騒動っていう言葉を、まあ、宮司書さんから引用なんですけども、うんうん、他人数が騒ぎ立てて秩序が乱れること、またそのような事件や事態、まあ、揉め事や争いって意味合いで使われているらしいんですね。で暴動っていう方が群衆が暴徒となり騒動を起こし社会の安寧を乱すことっていうことで書いております。ちょっとどうなんですかね、イコールではないけど似た意味合いもありつつですね。確かに。でも暴動の方を見ると社会の安寧を乱すこと、つまり初めは社会を乱してたって捉えられてたから小座暴動って言われてたんじゃないかな、うんうん、だからみんなはみんな反対してたわけじゃないっていう意味合いが含まれてるんじゃないかなって僕は思ったんですよ。そこで、まあ、なんかあのなんかあれじゃないですか、騒動のスーパーサイヤ人バージョンみたいな感じじゃないですか暴動と。まあ、騒動が暴動にレベルが上だからレベルを下げたっていうなんかちょっとなんか、まあ、そうですね、印象としてもっとソフトだったよみたいなことは言葉でちょっとイメージだろうなっていうイメージが変わるのは確かにありますね、うん、だから多分これこの件をまあ批判的にというか見ている人としては小座暴動っていう言い方になるかもしれないし、いやいやいや、あの民衆の怒りが爆発したんだっていう、ちょっと擁護側の人は騒動って言葉を使ってたりというその辺の使い分けスタンスというか立ち位置によっても違うかもしれないですね。だからこれさっきのなんていうかの鬼滅の刃がこう来るの遅いっていうのは沖縄は差別じゃないかっていうのはみんな合わせろやっていう話だったけど、この差別っていうワードがちょっと自分はこうまあ、引っかかるところがあって、でなんか何かで読んだか俺ラジオで聞いたんじゃないかなと思うんですけどね、テレフォン人生相談で聞いたんじゃないかなと思うんですけどね、うん、はい、あの差別差別言う人は差別主義者ですっていう、うんはい、うん、でなんか心理学の本とかにもそういうのが出てきたんじゃないかなって、自分の記憶違いかもしれないですけど、差別差別って言ってる人ほど差別主義者の人はいないらしいです。うん、意外と、まあ、ミイラ取りがミイラに、ね、結構、うん、そういう人もいますよね、うんうん、そんなのがあるから自分自体はあんまり差別とかっていう言葉使わないようにしてます、うん、差別されてるとかって思わないようにしてるし、まずそもそもこの沖縄に生まれてきて思ったことがない、うん、別に そんなんなんか思ったこともないわけですよ。思います、なんか俺差別されてるなとか。差別されてるっていう経験はないかな、うん、むしろ法律とかも全部きれいに、うん、ね、全国統一じゃないですか、うんうん、まあ一部捕まってない人たちもいますけども、うん、暴動とか起こしても、まあ、いろいろ、まあ、その先輩方上の世代の人の話とか聞くと、本州に本土にっていう、まあ、沖縄だと言いますけど、うん、はい、すね、働きに行って、はい、沖縄の人間だからって冷たくされたりとか、なんか沖縄の人入店お断りみたいなお店があったり、うんうん、っていうのは確かに実際あったらしいんですけど、昔はあったらしいですよ、ね、うん、でそれってあのその当時の時代って沖縄だからとかじゃなくて、あの例えば東北から来た人が田舎者でバカにされたりとか、うん、そういうなんか地域差別みたいのはやっぱりあったと思うんですよ、うん、でなんかあとはあの都会の人が田舎者をバカにされたりとか、あの沖縄のカーストの話したじゃないですか、うん、沖縄県内でもありますし、もうあるしで、うん、なんかあの前に紹介したやつ、あの首里城の火災の関連の記事で、うん、確か一緒に出た時に、あの八重山の人はあの首里城なんか別にシンボルでも何でもなくて、あれは搾取の象徴だよっていう、うん、あのことも書いてたじゃないですか。だからこの離島も結構差別扱いされてたりとかっていうのがあって、まあ、そういう歴史っていうのがだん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 今度直されてきてるわけですよ。で小座暴動っていうのも一つそれを修正していくっていう役割はあったはずなんだけど、それを再現する意味が分かんないっていうこの、うん、そのセンスが分かんないっていう、確かに、うん、アートと称するところも全く意味不明です、僕としては。そう、これのことはゲームとかでなんかいろいろ問題があるのを、うん、ダメだって言うけども、これこそなんか実際行わせてるから、
や実体験させるの方が問題やねって僕は、うん、だからアートと称してあまりそれはそれで軽く扱ってほしくないなと思うんですけどね、うんうん、なんか本当にアートであったならば、うん、もっときちんとやってほしいですよね。で映画撮るとかですよ、うん、ああなるほど、うん、コザ暴動の映画を一本撮るとかだったら分かるんですよ、うんうん、それをもう完全再現したじゃないけど、まあ、できればそれ作るんだったらあんまり変に偏ったメッセージは入れない、うん、そうですね、事実だけを伝えるっていう形で、そうそうそう、まあ、淡々とドキュメンタリーみたいなのの方だったら自分はそれは一つのアート表現かもしれないけど、なんかちょっとなんかもう言い方ごめん、これ企画した人にごめんだけどなんかしょぼいんですよ、うん、だからもうあっちの渋谷の悪ノリの、うんの延長というか感じますよね。悪い意味でパフォーマンスの息を出てないですし、うん、これをだからこういう取り上げ方をするっていうメディアもどうなんだろうなっていう感じはちょっとありますね、うんうん、まあやったから取り上げるのはいいけど、うん、俺じゃあうちらで何かやってみません、何かを再現するとかって何かひっくり返します、うん、ちゃぶ台ちゃぶ台ひっくり返すの。あ、ちゃぶ台返しってことですね。ちゃぶ台返し。ちゃぶ台は別に。で、あれはスタッフが美味しくいただきましたって。あ、テロップ入れる。食材は。それもダメだ。それもダメだ。食べ物はちゃんと扱わないと。何の怒りの表現なのかは別ですけど。あの、なんていうかな、あの、こういうなんかちょっとした動画とかでも、それはそれでアートは作れると思うんですよ。うん、今思ったんですけども、うん、沖縄県はどちらかというとほとんどがキャブ台返ししてるよねって、うん、正義ことをひっくり返して、うん、だからそっちを今ちょっと思い浮かべてしまって、なるほど、まあまあ、なんか今日話そうと思ったのがどんどん脱線してってから話がないですけど、でなんかその差別されてるとかって言うけど、なんかあの自分自身ちょっと一つ思ったのは、あの今日記事持ってきてくれてたんですけど、うん、あの税金って沖縄って少し特別視されてるところがあって、あ、そうですね、税制としてなんか優遇されてるっていうところが、はい、この記事も紹介した方がいいんじゃないかなと思いますよ。あと5分しかないですあ、行きますか、今やりますかこの流れ次回で行くかなと思ってこの流れでちゃちゃっとやりましょう、ちょっと見せます、ちゃちゃっとやりますか。じゃあちょっと待って、準備しますね。はい、じゃあそれで画面切り替えてもらってよろしいでしょうか。琉球新報さんの11日版になります。沖縄関係7税制1年延長が決定、酒税の軽減など与党税制協議会。これはまあ省略していくんですけども、7項目のほかに沖縄路線の航空機燃料税の税率が半減されるなど、与党が重点を置いていた新型コロナウイルスの感染拡大を踏まえた減税措置の影響も見られたってこと書いてます、はい、あの、まあ、沖縄あのガソリン安いよねって言われますよね。7円安いんでしたからね、うん、ガソリンはねだから安いみたいですね、うん、もうあんまり知らなかったとか気づかなかったんですけど、なんかツイキャスしながらガソリン入れてその話をした時に安って言われて、うん、あ、そうなんですかみたいな。あれって結局ガソリンは沖縄にあの、辺座島ってところにあの石油備蓄基地があって、うん、でそれで沖縄で生成するから、だからあとはなんか輸送コストとかは本土とかあんま関係ないですよね。だけど離島はその代わり輸送コストがかかるから、うん、生成施設がないからあの高かったりとかするんで、まあ、そういうのっていうのがじゃあどうなんだいっていうのは、それをなんか差別と呼ぶのか、いや離島だからしゃあないから優遇というか、なんか何かで、うん、あのこのチャラにするっていうか、まあこういうのが今あるよって言った時に、その差別ってなんだろうなっていう、うん、こういうのを受けながら差別って言ってるのは、うん、やっぱり差別言わん方がいいですよ。で自分が差別主義者になっちゃいますよ、うん、僕は勝手な解釈なんですけど、差別って、うん、ランクこの分けるって意味じゃないですか、高さとかを、うん、ってことは優遇も差を別にしてるわけだから、結局差別といえば差別だけども、うん、言葉が違うのかなっていう言い方かなと思って、うん、まあ、差別とするか区別とするか、うん、っていうやっぱりそのラインが難しい部分っていうのは確かにあると思うんですけど、うん、だからあんまり差別だと声高に言うっていうのもどうかなっていうのは確かにあって、まあ、例えば逆にそう言うとあの嫌われる要因になったりもするんですよ、うん、あいつうるせえなっていうところが出てくるんで、うん、あとあれですね、あ、まあ、ちょっと自分たちも気をつけ、放送してる上で気をつけないといけないのは、あの人種差別とかそういう地域差別みたいになるのは、
っぱりこの桜は、うん、それは反省としてあると思いますよ。あのいやどこどこの人はあれだって思うのは分かるんだけど、うん、それはもうだからそういう人なんだからぐらいの、うんうん、ちょっと、まあね、距離を置いとけばいいわけだし、いちいちそれに目くじらを立てないで、うん、あのいいのかなって最近はそういう感じになってきてます。もうあの別にそういう人たちはいるのは分かるんだから、もうあんまりなんかその批判するわけでもない、批判するとかじゃなくてもう取り合わないっていうのが一番精神衛生上もそれの方がいいのかなっていう気がするので、相手しない方がいい人たちっていうのはいるんで、うん、確かに、うんうん、疲れるじゃないですか。疲れますね、うん、それに労力使うよりはなんか問題解決の方に力を使うっていうのの方が、うん、俺は大事なのかなっていう気がするの で、まあ、そういうスタンスで物事をちゃんと解決しようっていう人が増えていけばね、うん、別に、はい、それでいいのかなと思いますけど、うん、時間があれなんですけど、うん、いい感じでまとまりましたね。まとまったかな。まとまったかな。まあ今日はもうお時間なのでこれで終了させていただくんですけども、はいはい、まあ今後ももっと、まあ、物流とか埋め立てとかいろいろ話があったら、そうですね、なんか経済系のやつやりたいですね我々は。ね、この3人はなんかちょっと経済詳しいわけじゃないけど経済の話してるっていうなんか、いやまあ、まあ、不思議な、まあ、自分の実際の生活とかね、今後の未来とかにやっぱり関わる話なんで、うん、まあ、ちょっと勉強も必要だと思うんですけど、はい、生活の基盤となるものことですからね、うん、はい、分かりました。じゃあ本日はこれで終了とさせていただきたいと思います、はい、それでは皆様ありがとうございました。ありがとうございました。